経って未だに寝室にエアコン入れずに過ごしてるから、2年経ったから3回目の夏か。未だにそうですね、エアコン入れてないっすよね。コンセントつけたの失敗だったかなぐらいです全然寝室1階で入れる必要ないっすよね。1階涼しいもん。涼しいそう全然いらない。快適ですよね。涼しいし、扇風機回すと扇風機のその余波で寒いぐらいになっちゃうからよく眠れる日は多くなってましたよね。